どうも皆さんこんにちは、チャックバスです。本日はですね、ANA マイルを貯めるにあたって、ポイントサイトで、何をメインでポイントを貯めていくかということを話していきたいと思います。まあですね、昨日、ハピタスとチョベリッチっていうこのポイントサイトを紹介させていただいて、まあ、ポイントのルートをですね、結局、ポイントサイトから ANA マイルまでのお話をさせていただきました。では実際にですね、ポイントサイトで何を利用してポイントを貯めていくかということを話していきたいと思います。まあ、こちらチョビリッチのホームの一番トップの画像なんです、トップの画面なんですけども、チョビリッチでは一番やっていただきたいのはこのモニターで貯めるっていうやつですね。残念ながらこのモニター案件っていうのはハピタスには存在いたしません。でこちらクリックすると、チョビリッチモニターですね。いつもの外食やお買い物でポイントがたまるチョビリッチモニターで、私は基本的に、おすすめしているのは居酒屋飲食店のチョビリッチモニターです。まあ、チョビリッチモニターって一体何なのかと言いますと、飲食店でアルバイトされたことがある方は分かると思いますけども、まあそれもお店によるんですけども、お店は、基本的に自分の、お店がですね、どのぐらいのサービスができてどのぐらいの評価がもらえるかっていうのを覆面調査員を雇って、調査しているわけですね。その覆面調査員を募集しているのがまさにこのチョビリッチモニターだと思っていただいて構わないです。まあ、私が以前アルバイトしていたところはこのモニターが月1回から2回ぐらい確実に来て、まあ、自分たちのサービスなどを見られて点数を出されて、それに対して反省会をしてみたいな、まあ、より良いお店にしていくためにみたいな感じでやって、その覆面調査員がこのチョビリッチで募集しているっていう形ですね。まあ、このチョビリッチモニターは、実際に、居酒屋レストラン等々に、直接出向いて普通に利用して、それに対するパーセンテージでポイント、利用金額の、キャッシュバックがチョビリッチポイントとして返ってきます。まあ、チョビリッチポイントで返ってくることによって ANA マイルに交換っていう考え方ですね。で、まあ、早速なんでね、探していきましょう。まあ、私は基本的に居酒屋を、いつも利用させていただいてます。で、居酒屋をクリックすると、お店が、まあ、これちょっと全国になってるんでどこだか全然わかんない場所ですけども、まあ、全国から選んでエリアも選べますので、まあ、ここで選んでいただけたらなと思います。まあ、これ一番上に出ましたので、食材酒坊ウォーヤ、まあこちらがモニターを募集していますということです。で、気になるポイント数なんですけども、ポイント数はこちらに謝礼って書いてありますね。飲食代金の 30%、 上金上限が1万チョビリッチポイントということで、まあ、飲食代金の 30% を、ポイントとしてお返しいたします。で、その上限は、1万チョビリッチポイントなんで、実際のお金としては5000円が上限になります。これが、グルメモニターですね。で、利用する場合はこちらに利用、まあ、こういう感じでお店の詳細が出てきます。で、モニターに応募する。まあ、このモニター案件をやるにあたって注意していただきたいのは、応募モニターに基本的に応募して、抽選、まあ、その場で、抽選結果は出て落選か当選か出るんですけども、その前にですね、確認していただきたいのはこの項目です。提出期限ですね。この提出期限というのは、このモニターをやった後にアンケートを記入します。その後レシートを社メールで送ります。これも全部スマホで全部できます。しかし、それの期限が当選した日から5日間。まあ、仮に今日5月30日なんですけども、今日、当選したら、5日後までに、アンケートとレシートを送信してくださいということになります。
これが過ぎてしまうとポイントが返ってこないということになります。それでですね、このモニターに応募するを押していただくと、細かい応募条件が出てきます。よろしいですか、ここまで。でですね、謝礼なんですけども、まあ、こちらちょっと、まあ、こっちでもいいですね、まあ、この飲食代金に対してのパーセンテージ、そして上限、これは全てお店によって違います。まあ、飲食代金の 30% で5000円の場合、もし、この居酒屋を利用して1万円利用したとします。仮にです。そしたら 30% なので3000円が返ってくる計算になります。よろしいですね。で、上限が1万ちょびりっちポイント、まあ、ちょびりっちは2ポイント1円ですので、5000円、現金にして5000円分ということですよね。なので、1万円だと3000円返ってくるっていう計算ですよね。これがもうちょっと多くても返ってきますよっていうことになります。でですね、飲食代金の 30% ですよね。 30% ってことは1万に対して3000円が返ってくるっていう計算。しかしそこから ANA マイルにする場合、0.81 倍になってしまいますので、大体ですが2000から2500円、2500マイルぐらいの計算の範疇に入ると思います。まあ、ちょっと少ないですよね。それでですね、チョビリッチには会員ランクっていうものが存在します。この会員ランクっていうのは、いつもチョビリッチをご利用いただいている お客様によりお得に楽しくポイントライフをいただけますよう、ご利用状況に応じて5つの会員ランクを用意しました。会員ランクは過去6ヶ月のポイントで獲得回数また獲得ポイントによって決まります。まあ、詳しい特典はここですよね、チョビリッチの会員にとって。でですね、このプラチナ会員のここですね、チョビリッチモニター 15%、 これはですね、どういうことかというと、先ほどの、居酒屋の案件がちょうど、30% でしたね。1枚に対して 30% ということで、もらえる謝礼は3000円になります。しかしこのプラチナ会員になっているとプラス 15% もらえるわけですね。ということで1万円を先ほどのお店で利用した場合、本来3000円しかもらえないところがプラス 15% で 45% で4500円が返ってくる計算になります。それを ANA マイルに、ソラチカ、最初の動画でお伝えしたソラチカの、ポイントルートですねに、交換するとですね、3500から4000、4000マイル前後まで1回のモニターで貯まる計算になります。これがモニター案件の強いところです。1回の居酒屋の利用が、まあ、仮に5000円だったとして、まあ、それに対してチョビリッチポイントが4500円返ってくる。まあ、もちろん現金で受け取った場合、その飲食店で利用しに来た金額は500円になるということですよね。まあ、これは現金で受け取るかマイルにするか、まあ個人の自由になりますけども、もう5000円払って4500円返ってきて、まあ変な話、500円で、お酒と食事ができたっていう計算になりますよね。それがやっぱすごいですよね。しかもそのポイント1枚利用の場合は4500円ですよね。4500円をマイルにすると、それを、マイルにしたことによって、まあ、3500円から4000円ぐらいのマイル数になります。これが一度の飲食店もしくは居酒屋利用で取得できるとします。まあ、私は飲みに行く回数っていうのは基本的に月に1回か2回ぐらいなんですけども、本当に多い方は1週間に2回とか3回、まあ月にすると結構な数行かれてるっていう方多いと思うんですね。特に男性の方はそういう時に、まあ、幹事を申し出てですね、このチョビリッチモニターのお店、
を登録して、を、飲み会の場所に設定しておけば、後からですね、それをモニター案件にしておけば、後からポイントが返ってくる感じとなります。これが私が、ポイントサイトの活用で一番利用していただいているサービスです。まあ、なぜかというと、まあ、1ヶ月に1回から2回私は飲みに行きますと言いましたけども、それだけで月々、まあ、5000マイルから8000マイルぐらいは貯まります。1ヶ月にですよ。1ヶ月、すごいですよね。しかも居酒屋は普通に利用できて、食事もお酒を飲むこともちゃんとできています。これがモニター案件のすごさなんですよね。残念ながらお酒を飲まれないっていう方は、ちょっと飲食店っていうモニターもありますんで、飲食店に利用をお勧めしてます。まあ、居酒屋よりもポイント数は少なくはなるんですけども、まあ、食事はしますからね。その時にモニター案件を絡めていけばポイント数が返ってくるっていう計算になります。これが私がメインで利用しているポイントサイトでのポイントの獲得の方法です。いかがでしたか？実際、1ヶ月に、5000マイルから1万マイルが貯まれば年間で12万マイルです。12万マイルあれば、1人分の東京、羽田、ニューヨークビジネスクラスの航空券が特典航空券として利用できます。すごくないですか？今から始めて来年の今ぐらいにはもう行く場所を考えられるぐらいのマイルが溜まってる計算になりますね。すごいですよね。これがリクマイラーの現実なんです。これを繰り返すことによって、まあ大体6000から1万マイルが月に溜まります。これに合わせてですね、モニター案件とは別に、まあ、クレジットカード発行ですとか、あとはショッピングですね、インターネットショッピング等々を利用していく。まあ、そうしていくと大体、まあ、本当に8000マイルから1万マイル超えも全然ありますので、まあ年間12万以上、まあ、あとはもう人それぞれの利用頻度ですよね。多い方は本当に20万とかも行くと思いますし、少し頑張れば16万、17万っていう感じになっているかなと思います。いかがだったでしょうか。今回は、ポイントサイトの活用ですね。結局、ポイントサイトから ANA マイルに交換することは以前の動画で分かったんだけど、じゃあ実際何のポイントサイトで何の案件を利用して効率的にマイルを貯めていくかっていうお話をさせていただきました。本日も最後までご利用、ご視聴いただいてありがとうございます。また次の動画でお会いいたしましょう。